はい、今日の一品です。今日はつまみにするつもりで買っておいた塩鮭をボウルに入れてほぐしていきます。ほぐしやすいようにレンジでちょっと温めてからほぐしております。骨を丁寧に取り除いていきましょう。ここで皮も取り除いておきます。はい、皮を取り除いてさらに細かくほぐしていきます。きれいに骨を取り除いてください。ほぐしながら骨を取り除いたら、フライパンに刻んだ高菜漬けと一緒にのせて、おはよう、炒めていきます。ここにごま油を回しかけたら、混ぜながらほぐしていきます。そして一味を少々ですね、今日はちょっと控えめにかけてみました。パラになったところでさっと仕上げに醤油をつけていきます。鮭の旨味をたっぷり吸い込んだからしたかなが出来上がりました。あとはご飯を焼き海苔の上にのせて、先ほどの鮭高菜をたっぷりと乗せていきます。はい、あとはご飯を上からかぶせて、包んでいきましょう。はい、これで海苔をなじませてカットしていきます。これで完成です。からし鮭高菜おにぎらず、お弁当にどうぞ。チャンネル登録もよろしくね。